します、宮崎で、絵画のレンタルをしています。いろんなあの作家さんの作品が、あるんですけれども、お家とか会社とか気軽に、絵をレンタルできるサービスというのをやっております。今日は、私が徳丸直美というんですけれども、父でもあり、画家でもある徳丸明が、水彩画の、ライブペインティングを、します。またこの後いろいろお話ししながらお届けしますので、ゆっくりご覧ください。じゃあ徳丸先生、はいはい、ちょっとお話をしながら書き進めてください。ちょっと大きい声で話してもらった方がいいですね。はい今日は、海を書きます、見てますが、いつもよくあの書くもんですから今日何も見ないで自分の世界で描いてみたいと思います。これはあの透明水彩といいまして、学童の絵の具の水彩とちょっと違うんですね。子どもたちが使うような水彩じゃなくて透明水彩といいます。何が違うかといいますと、もともとがですね、水彩というのは水彩も油絵もですが、顔料というものが、一番の本元の材料なんですけど、例えば、自然界の鉱物とか植物とかそういうものの中に混ぜるわけですね。何を混ぜるかというと、水彩だったらあのアラビアンゴムというのを混ぜて、作られております。油絵だったら油ですね。日本画だったら、にかわとかそういうもので溶かして、描きますが、水彩の場合この透明水彩はこのアラビアンゴムというのが特徴で、乾いてもまた拭き取ることもできるし、ものすごく勝手のいい絵の具です。そしてまた透明度が高いのでものすごく綺麗な感じで出来上がりますので、それが、面白いですね。描いていて面白いです。今日はですね、筆はどういうのを使っているかといいますと、今見えますかね、こういうハケですね。まあ、いっぱいいろんな筆がありますけど、あと今日使う筆はこういう筆を使います。丸筆だったり、またこういう彩色筆っていうこういうのですね。これが普通使う筆ですけど、デザイン用で使う平筆ですね。こういうのも使います。腰が強くて、あとでちょっと例えば絵の具をちょっと取りたいなっていう時にこういう筆を使います。こういう平筆ですね。でこういう感じでやっていきます。で水彩で面白いのはですね、あの偶然性が特に高いということです。だから思ってもみない効果が出るということですね。それを利用して、描いていきます。その方が面白いですね。で、今日はあの荒波を描いてみたいなと思って今やってる最中です。じゃちょっと雲に取り掛かりますね。こういう筆を使います。あえていろんな色を混ぜることで濁っていきますので、それも一つですね。濁らせて
変わった色を作っていきます。今ブルー系と茶色系を混ぜております。光がバーッとこの辺から来るようなのをちょっと描いてみたいなと思ってます。この色にじでたっぷりここをにじませます。時間が限られてますからちょっと早い表現でやっていきますね。先ほど描いたのもこうやって、水でにじませることによって自然な状態になっていきます。アップの方が見やすいかな。よいしょ、どうでしょうか。あ、いえ、なんでもないです。白い波を描きたいので、先ほど描いたところに今度絵の具を取ります。先ほど言いましたちょっとコシのあるやつですね。こういうもので白波ですね。白波のところちょっとこう絵の具を取るような状態ですね。はい、じゃあちょっと近くからどこだっけ、失礼しました。よいしょ、ちょっとアップで、よいしょ、近くで手元を。雲の方も光が来る方をちょっと示したティッシュで取っていきます。絵を描くというのは、普通重ねて描いていくのが通常でしょうけど、こうやって、取ったりするという、から足し算ばっかりじゃなくて引き算を結構やるということですね。書いては消す、書いては消すみたいですね。そういうことをやっていきます。自分のイメージを大切にしながらですね。
濃ゆい色を使います。ご覧いただきありがとうございます。アートウォール宮崎と言います。九州の宮崎で、絵画のレンタルをしております。たまにデッサン会とか、音楽のイベントとかそういった企画とかもしております。今日は、画家の徳丸明が、水彩画の、ライブペインティングを行っております。どんな絵ができるか楽しみにしててください。もし何かその絵について何か聞いてみたいこととかあったら聞いてください。水彩の場合の白はですね、基本的に紙の白を使いますので、抜いていくような状態を作ります。ご覧いただきありがとうございます。斜めのところちょっとティッシュを使います。そうですね、なんか水彩画の楽しみ方とかこういうところ見るとまた面白いよとか何かありますか？どうでしょう、楽しみ方楽しみ方思ってもみない、効果が出るということですね。
偶然性が高いということです、うん、ですから、実力以上に表現できたりとかそれは、水彩ありますね。ただ水、この絵の具とか、水の効果、これをこうなるんだということを分かるためにはたくさん描くしかないんですね。ですから、水彩の場合は最初はものすごく難しいと思います。ものすごくこう慣れるまでが、ですから慣れてきたらもう一気に、要領といいますかね、そういうものが分かりますから、そこがちょっと楽しみでしょうかね。油絵の場合は積み上げ式なんですよ。コツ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 と描いていくとどんどんいろんな表現方法が分かっていくわけですけど、水彩の場合はですねちょっと違って、絵の具とこの水に慣れることで、一気に面白い表現を発見できると思います。そこがちょっと違うかなと思います。うん、だから手軽にもできるしスケッチもですね、面白くできますよね。それがあります。あと道具ですけど、例えばいろんなものを使います。ちょっとあえて使ってみたいと思いますけど、今ですね絵の具と水だけでやってますよね。これに例えばですね、皆さんが献血されたり注射をされたりするアルコールですね、それをちょっと使ってみますよ。例えばですねちょっと空でやってみましょうかね。ちょっと雲の方ちょっとやってみます。散らせますね。OK でいいか。ここにですね、アルコールをちょっと使います。半乾きの時にちょうど使いますので、実際は、これです。エタノールですね。消毒用のエタノール、うん、工業用エタノールでも構いません。でこれをですね、先ほどこの方こちらに移しました液体をですね、うん、はい、消毒液です、うん、これを筆につけまして、これですね、はい、ちょっとしますよ。ちょっと見ちゃってください。こちらは、はい、効果わかりますかね。ちょっと落としますよ。わかりますか、うん、変わったにじみ方をできます。こうやってですね、見えますか。うん、見えます、はい、こういう方法ができますので、弾いていきます。ちょっと変わった模様になったりしますので、アルコールも使い方によっては、うんうん、あ、なるほど、ありがとうございます、はい、質問で、絵のこと全くわからないのですが、水彩画はどのような紙質に描くものなんでしょうか。あ、
水彩用の画用紙がありますので、うん、僕の場合はあのワトソン紙っていうのを使っています。だから画材屋さんで買ってくださいちょっとコーティングがされていまして、ちょっと学童用の画用紙がありますね、うん、学童用はですね、子供たちが使うのはの酢ですね、ものすごく吸っちゃいます、水を。ですから、うん、ちょっとやりにくいです。こういう、ちょっと弾くぐらいの画用紙がありますので、その方がいいですね。紙で決まります。紙もだからできればいいのを使ってください。水彩用の画用紙というスケッチブックとかが売ってますので、それを使ってください。ちょっと絵の具もですね、メーカーによっていろいろありますが、絵の具はちょっと説明しますね。チューブ入りがありますので、で半分ぐらい、まあ全部でもいいんですけど、こうやって色をですね、近い色をずっとあのチューブから半分ぐらいこれ出しているんですよ。そして固めます。乾くまでですね。乾いてから、こういう状態ですから、もういつもチューブから出している状態ですね。これで描いていきます。結構長持ちがいいです。メーカーによってものすごく高いのもあります。これは、草壁とかですね、ホルベインを使ってますが、ちょっと上等になりますと、これはシュミンケって言いまして、ドイツの絵の具です。これちっちゃいハーフパンって言いますけどね、ちっちゃいんですけど、これでも2万1000円します、うん、そう、全然値段が違うんですよ。だから普通の画材屋さんに売ってませんので、インターネットとかで買ってください、楽天とかアマゾンですね。で、シュミンケっていうメーカーを探してみてください。結構いい値段がしますから。で、何が違うかというと発色が違います。透明感も違います。やっぱり上等です、こちらですね。それを感じますね。ありがとうございます。お話はいいんですけど、あと5分ぐらいで仕上げてください。5分で仕上げます。離れてみますね。雲があっという間にできていいですねっていう感想をいただきました。光をですね、じゃあ5分だったら、本当は波とかですね、もっと白波を描きたいかったんですけど、時間オーバー。でここで削りますね。ここに太陽があると想定します。想定。さあどうでしょうかね。今日は約30分で、水彩画、海の景色を、仕上げていっております。そうですね、徳丸先生はですね、結構お話が好きなんですよ。手を動かしてくださいね。でここに白波をですね、どう描きたいと、手を使ったりもします。はい、
言い訳してます。言い訳はしてますが、こんな、いかがでしょうか。はい、うん、だいたい今30分ぐらいかな。ですか、うん、もうちょっといいですよ。お、なんか技が出ました。ありがとうございます。徳丸先生の波はいつも素敵です、憧れますっていうお言葉をいただきました、はい、ありがとうございます。私の波のところをですね、アクリル絵の具の白とか不透明の白ですね、チタニウムホワイトですね、それを使って、また今のような状態するともっと、白の白波が出てきますのでいいと思います。延長はないんですか？5分ぐらい。いいですよ。いいですか？まだちょっと。すみません。ご覧いただきありがとうございます。アートウォール宮崎と言います。宮崎県で絵のレンタルをしております。デッサン会とか、あといろいろ展示のイベントとかも企画してたりします、今日は、徳丸明が、水彩画を約30分で、仕上げていっております。もう仕上げの段階です。絵を描かれる方はまあいつも描いてらっしゃると思うんですけど、なかなか絵描きが絵を描く風景ってあんま普段見ないと思うので面白いかなと思って配信してみました。また、定期的に、こういった感じで、配信したいなと思っております。いかがでしょうか。普段は徳丸は、油絵油彩画をメインには描いていまして、まだちょっと絵の具を探しているので、今取り掛かっている絵をちょっとこんな感じの、ですね、これは100号かな、結構大きいんですよ。こういった絵も普段描いてます。おじいさん、うん、仕上がりがこの作品も楽しみです。まだですか？はい、どうしましょう。仕上げてほしいな。はい。ここに白をね、吹きつけ、パッパッとしたかったけど、うん、不透明の白が見つかりませんので、勘弁してくださいと。徳丸先生はどっかに行ってしまいました。ありがとうございます。もういいですよね、水彩がなんかこう涼しげな雰囲気があって。ありました。あ、よかった。30秒です。ちょっと時間オーバーしておりますけれども、仕上げを説明しながら仕上げてください。不透明の白、アクリル絵の具です。はい、アクリル絵の具で不透明ですから、ここに
透明水彩だから透明水彩で仕上げなくちゃいけないとかいうルールはありませんので、うん、透明水彩の白はあんまりこういうことはできませんので、ですからこうやってアクリル絵の具、絵の具の中でも白も4種類ありますから、チタニウムホワイトっていうのを使いますね。不透明の白、それを使ってみてください。例えばここは太陽の光があるということで、ここに弾くわけですね。ドラマチックなニュアンスを今作っております。いいですかね。ちょっと柔らかくすればこれができますね。白が入ってくるとだいぶ変わってきますね、うん、不思議だ。想像で、まあ、描きましたからね、ちょっとリアリティがないかもですね。やっぱり基本は物を見て描くというのが一番でしょうけど、うん、しょっちゅう海は描いてますから、もう勝手な表現をいつもやりますけどね。今度はじゃあ青島の海からライブ配信もいいかもしれませんね、うん、そういう機会があれば次回は一応、来週土曜日29日、油絵やりましょうか。おう、はい、じゃあ次回は油絵をやってみましょうかね。また告知します。はい、こんなもんで、うん、どうでしょうかと。完成ですか？はい、完成です。筆置きます。筆置きます。はい、見てください。はい。ちょっとじゃあアップで撮っていくんで、解説をしながら簡単に。解説。うんうん。まあ波が、大きな波が来たところですね。よくなんで描けるかというと、木崎ヶ浜ですか、あそこは。宮崎にあるんですよ、はい、木崎浜ってね。あそこによく行くもんですから、しょっちゅう波を見ても、癖って言いますかね、波の、うん。そういうのだけを観察しておりますので、あんまり写真を見て描くことはありませんので、こうやって実際に、ほとんど、ですね、想像的に、海の場合は描いております。今回は空が、まあ、太陽が昇って光が差し込んだところを描きました、うん、こんな感じか。はい、はい、OK です。ありがとうございました。またじゃあ次回もお楽しみにしてください。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。はい。